では発表の方を開始してください。第24 ES7 回は非正式型印刷印刷によるマイクロコード材の作成を題しまして、808番の本読み文書が発表させていただきます。精密建造部品の製造法では、製作学校、調整学校、衛生学校、粉末薬品加工などの製造法があります。で、近年注目されたいのは、金属粉末撮成機リーンであり、iPhone 界の USB コネクタなどの製造プロセスと持ち上げています。金属粉末撮成機は、プラスチック撮成機と粉末薬品の組み合わせた製造プロセスです。まず、金属粉末をバインダーを組み合わせて、混ぜて、混ぜさせて、こういう状になります。で、機械の中に入れて、正規械をもらいます。次は、脱脂と消結などを行い、最終的な金属部品が得られます。しかし、従来のミリでは、金型が問題をするで、ここで、非正樹脂型インサートにを提案しました。この提案した方は、非正樹脂型は、金型の代わりに用いて、非正樹脂型に人間量を撮成し、息をせずに、そのまま非正樹脂型を除去して、脱脂消結を行い、製品をもらいます。例としては、これやった製造
型の条件および作成工程を説明します。さっき言いましたように、エンベッドスピン法によって、溶かした PMMA 油脂を用いて、型にナノファイバーを被覆します。で、被覆したナノファイバーは、ガラス繊維温度、PMSC のガラス繊維温度によって、開発を行います。で、ここはナノファイバーからナノファイバーフィルムに交換しました。で、交換したナノファイバーフィルムは、非常に薄いであるため、同じく用いた PMA 樹脂を使って、コーティングを行います。コーティングした偽樹脂型は、理系を行います。今、ナノファイバーを用いる理由を説明します。ナノファイバーは、平均直径が500ナノメートルの、直径なので、狭いところに入ることができます。得られた偽樹脂型は、操作電子顕微鏡を用いて観察を行います。上の方は、シリコン型の器具で、下の方は水流型の器具です。図から見ると、1マイクロから50マイクロの ALS パターンが、両方に転写されていることが分かりました。円柱パターンの場合は、50マイクロからの、5マイクロから50マイクロの、円柱パターンが、両方に転写されていることが起こりますが、1マイクロの場合は、形状計算が生じることが分かりました。これは、強度不足と考えられています。最後は円光パターンです。1マイクロから50マイクロの円光パターンが両方に転写されていることが分かりました。まとめとしては、ナノフォーマットペースの印刷を行うため、ES ナノファイバーにより NFI 偽正式型を作成法を提案しました。実験により以下の実験をやりました。シリコン型の LS 円柱円光パターンが、ES ナノファイバーシートにおおむね両方転写されていることが分かりました。しかし、1マイクロの場合は強力不足であるため、形状不良が生じることが分かりました。以上です。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、質疑応答に移りたいと思います。質問のある方は挙手をお願いします。桜井君の発表と比べて、違うのはエレクトロスピニングとなるところですか。そうですね。これは前回のプロセスであります。私を担当している部分は、偽樹脂型を作成することで、桜井さんが、得られた偽樹脂型を用いて、こちらのプロセスを行い、整形界と小説界などを作成します。結果は金で、作家は桜井です。全部2つとも合わせて出来上がるということですか。はい。で、SR 型